僕にとってかけがえのない君は何を考えてますか。君にとって僕は必要ですか。僕にとっての君は何にも変えれなくて。君にとって僕は炭酸飲料みたいな存在かもね。君がいないって想像をするだけで胸がキュッと詰まって苦しくなる。これからのこんな僕でいいですか。こんな僕を愛してくれますか。自己中心的で気分屋ですぐに飽きるけど、君はずっと僕の一番なんだ。4月のラブソングって曲です。シンガーソングライターは初めて一番初めに書いた曲です。